ございます。ご飯食べた？食べたよ。俺寝とった。だって俺まだやん、スタート。私がまだ動けん。はい、じゃあ俺もうちょっと待っておきます。48時間キュウリだけでどれだけ痩せられるのか。朝テンションやな。ある男の方がもう名前がわからんねんけど、はい、TikTok で見たんやけど、やってました。なんかキティちゃんのポップコーンの真似してやってる人、はい、ハローキティーのーって言って、そうなん、やっとる人がやってました。その人はね、48時間じゃなくて1週間キュウリで生活してました。いろんなね、焼き方とか調理の仕方をしてキュウリを堪能していらっしゃいました。はい、だからこそ48時間でね、体を壊さない48時間程度でやってみようかなということです。まあ6食分なら、はい、おやつは1回だけ許しましょう。ただ朝、昼、おやつ、夕と4食。運動はしなくていいです。運動しなくていい、マジ最高やん。お昼食うだけやろ。5月10日からだ、ダメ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 、はい、お酒ダメで、5月10日からダイエットボックスのあれイベント始まるじゃないですか。はい、やからそれに合わせて8、9、いや、10以降は運動するから。そう、その前の前日2日間8、9ね。はい、まずは1食目です。現状の体重はいいの？あ、いる。いや、違う。現状の体重はなんと身体測定で出ます。身体測定の動画をご覧ください。まずは普通だよ、キュウリマヨネーズ。おお、トッピングは結構ちょっとカロリー高くてもいいわけですね。あ、そうや、それ言うの忘れとった。トッピングは自由です。自由、トッピングというか調味料はね、自由です。何して食べてもいいです。それはもうおのおの紹介しますんで割愛。朝昼担当のヒカルです。どうも。朝はもう何も作る気ないんで、キュウリをそのままお食べください。下にやったよ、取ってきたよ、カロリーハーフのやつ。猫、俺のやつね、みずみずしい。うん、いいね、このキュウリ。めっちゃ噛まなあかん。これで一本終了。どんな味なの？塩レモン。はい。おい。うん。あ、酸っぱ。あ、チキンソテーとかでもいける。チキンソテーいいなぁ。もうね、これね、普通のキュウリやからね、コメントしようがない。うん、残します。ダメだ。ごちそうさまでした。よし、やろうか。ね、はい、夜はママちゃんに任してるやんか、うん、だから夜がしっかりやってくれるやろうと思って、昼は適当にやります。ライターで炙ったらいけるやろ。ナナ、ちょっとしまって。そうなの。ナナ、ここ買ってきて。え、マジか。私、適当な人間なんで。サクッと作っていきましょう。オッケー、お願いします。あのさ、めっちゃいい匂いしてきた。あれで今全然お腹空いてなかったなっていうコメントをしようと思ったら、いきなり匂いでめっちゃお腹空いてきた。はいはい、スープまである。キュウリのスープ、スープのおかわりあるで。スープ動いてる。これはやばいですね。いただきます。いただきます。こちらのこちらでいただきます。うん、うん、うまい。キュウリじゃねえ。いただきます。で、まずこのキュウリ炒め、ごま油炒め。キュウリじゃない。うわ、うまっ。てか、世界ダイエットしちゃダメなんやで。いや、大丈夫、こてっちゃんもある。で、これがキュウリと、これ梅、ザーサイザーサイはトッピングですからね。うまい。うまくない？うん、それスープもうまいじゃん。あかい。うん、うん。うん、キュウリがスープは斬新やな。うん、でもわかめキュウリスープってなんか聞いたことあるで。うん、でも美味しいかもしれん。てか、この鶏ガラがうまい。ほらな、ずるい、うまい。全然足らんのやろ。1週間 TikTok 同じの撮った人ってすげえよね。パパもしたら？美味しいやろ。うん、ちょっと匂いだけ、匂いだけ。ごちそうさまでした。はい、3時、リュウちゃんのお腹が3時をお知らせします。
なんと、うん、ダイエット効果で脂肪を燃焼させてくれる効果がある。へえ。で、それは、加熱に弱いため生でおすすめしますって。ああ、そうなん、うん、もう一個、なんと、きゅうり 100g、まあ、1本分のカロリー、うん、なんと、14カロリーへえ。やって、わけだから今日俺日本朝食ってやんか、うん、まあ、マヨネーズのカロリー置いておいて、うん、日本食っても30キロカロリーぐらいしかなかったの。あ、そうなん。で、まあプラスマヨネーズカロリーですね。おうやつ、おうやつ、おうやつが何がいいんですかね、結局。まあでも、おやつやからな、やっぱ甘いものとかな、甘いものとか甘いものかな。まあじゃあ、キュウリゼリーにしましょうか。サワラの森なの。おんねー。キュウリのツナマヨあえ。こんなに多くなかったんやけど、水分キュウリのツナマヨあえ。いただきます。どうぞ。これが美味しすぎて、羨ましいとか思わへん。あ、うまい。うん。へえ。完食できる、多分。そう、私さっぱり。それ作ったことないもん。そうだね。サワラの白子の天ぷら。あ、天ぷら。天ぷらいいな。いくらも見ながら食べ。最低。トッピングですかね、これは。違います、見るだけ。これトッピングですか、ね、見るだけ見るだけ。これトッピングですかね。ラストですね、これ、はい、ないな、キュウリ。はい。あ、うん、完食。これ5本分、ほんまに。え、ほんまに5本。はい、完食、ごちそうさまでした。のばちゃん、うまかった。美味しかった。おう、明日も頑張る。ちょっと休憩させて。キュウリ寒天うまいんかな、知らん。味見は無理ちゃう。味見してないが怖い。するよ、ちゃうよ。作ったキュウリ牛乳寒天。えらい、なんか顔のワードやね、光る。ちょ これさ、私ハンシャーベッドで、こっちがいける。周りだけで美味しいんじゃう。なに、あ、おちょて。これな、キュウリ氷。あれ。すげえ嫌な顔してく。なんでそんな嫌な顔するんよ。お箸が3本だけしか。おっと、おっと、誰がどれを食うのか。 お腹が空きました。今ですね、11時40分かな。お腹が空きました。いや、実を言うてね、10時前ぐらいからお腹が空いてた。うん、どうしようかなと思って、食べようか食べんとこうかなと思って、こうパッとね、こう見たらね、まだヒカルがね、愛情込めて作った寒天ゼリーがあったんでね、ちょっとレンジにこう振りかけていただきたいと思います。キュウリ、あ、うまいかも。ということで、おやすみなさい。まだ寝てます。おはよう。おはよう。デレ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 、リュウちゃんスペシャル、キュウリとトマトの中華サラダ。おぉ。で、キュウリとワカメのポン酢和え。へぇ、トマト、トマト抜きて食べるか。いい野菜やからいいんじゃん。野菜やからいい。はぁ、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 ナナちゃん、あ、もうしんどい。クイタン、あれナナちゃん、シビタカラクイタン。うまい。はい、さ、途中経過っていうか、まあ、1日2時間過ぎて、明日の朝測って終わりやから、今日2日目のお昼です。いきます。よいしょ。なんか食べてる、はい、いや、ほんまにお酒とかもほんまに昨日我慢したの。 89.5kg、 体脂肪率が 27.3。 水分の取りすぎはあるかもしれない。あ、でもほんまに水分控えてみたら、今日あのヒカルとかママちゃん作ってくれたご飯プラス、そのお水、ウィルキンソン炭酸で、ブラックコーヒー、ブラックコーヒーは基本的にはママちゃんが作ってくれたやつだから、ほんまに完全無糖のやつ。いや、ちゃうちゃう、だから水分控えてみたら、それはあり得る。意味ないやん。ミミネー、リュウちゃん体重増えと。はぁ、下痢行ってこい。ほら、昨日だって 87.8 やったもん。下痢行ってこい。心とミミネーはポテトタイム。ヒカルさん、何を作ってくれてるんですか。はい、ご飯ですね。できたよ。ごましゃぶキュウリ、はい、と、塩レモンキュウリサラダと、キュウリの和風スパゲッティ。和風スパ、え、おっと、これはごまドレ何つけたの。え、だからこれいただきます。じゃあ、キュウリスパいただきます。キュウリスパ、おお、ちょっとスパっぽい。いただきます。私何したの。え、それ麺にしか見えんねんけど。あ、
何、梅干しの味がすごい効いとってめっちゃ和って感じする。で、これがキュウリのステーキかな、ごましゃぶで。あ、ん、ナスビの味がする。めっちゃうまい、この なんとかなんとか。いかがですか。うまい、超うまい。え、スパゲッティがスパゲッティになってる。うん、あの、お、何、梅干しが効いとうから、うん、すっごい和って感じする。歯痛く、じゃあ顎痛くないやろ。うん、噛む量減った。楽やろ。うん、いつもこれで食べとったら、これナスビの味がして超うまい。ナスビかい。マジでナスビの味する。うん。いや、ほんまに食って、ちょっと一個食ってみ、これ。マジ、うん、ナスビやと思って食ったらいいねんな。うん、ナスビやと思って、ちょ、明確して、ナスビ食います。今からナスビ食います、はい。あれ、ナスビの味がする。ということで、ごちそうさまでした。早2日の晩飯。鯛茶漬け。え、鯛茶漬けがいいと思ってた。これ何つ、何、モロッコやけど、赤辛。赤、ちょっと辛い。ちょうだい。ピントが合わん。ナナで取られる。ナナに取られる。ああ。うん。モロキュウリ。トマト。なあ。今年もどれぐらい真っ黒になるかな。はい、晩飯、キュウリ2本分完食です。ありがとうございます。ごちそうさまです。早くてよ、おごるくん、学校遅刻するで。ほい、起きろ。痩せたん。違う、今日も朝もう一回休憩してもらったから今から食べてくる。起きろ、ごめんくれ。朝漬け、マヨネーズとなんとか。うん、これきり何本分？ん？何本分？ちょっとね、その最初のさ、マヨネーズ作るときに2本で作ったのをさ、間違えて全部切っちゃって。あ、これで2本分あるの？そう、それでだから今日は3本です。ごちそうさまでした。ジーパン履いてないぞ。洗濯中。なんと、もうちょっと待ってよ。 84.9。 はい。で、はい、前、前日が 89.5 やから、5キロ、5キロ近く減っております。約5キロ、 4. 何歩かな。で、皮下脂肪率も 19.3 と、0.3 下がっております。体年齢がね、51歳やったのが、49歳。おお、2歳若返ってる、はい。5キロは減ったんやね。5キロぐらいは減ったんや。マックスから言って、うん、5キロ、ほぼ5キロ減ってる感じかな。キュウリ2日半生活。60時間で、体脂肪、精神的にはどうやったん？そこが気になるんやんか。精神的には苦ではない、正直。一個だけお酒が飲みたいかなぐらい、夜にね。で、夜におつまみとしてキュウリとかで、ちょっとお酒は飲みたいかなとか思ったり。でも2日間抜いて、で、あと今日ツイートしてんけど、今日の朝4時ぐらい絶対地震やってん、揺れてん。他のツイッターの方も言っとってんけど、なんか第6巻みたいな、ちょっとシックスセンスが働いてるかもしれない。じゃあダイエット企画続けましょう。次は何をするか、乞うご期待。おっと、キュウリはもういいやろ。とりあえず昼飯は今日まともに食おうか。ありがとう。今日昼晩はまともに食おうな。晩飯私作るからさ。やった、あの、絶対食べてほしいやつやね。それでは引き続きダイエット頑張ってください。今日は、今日の昼は、今日の晩は OK でな。はい。明日の朝からあなた何かしましょう。はい、頑張りましょう。OK です。